どうも皆さんこんばんは、ポッキーです。今回ですね、アイスイ続きをプレイしていこうと思います。ちょっと間が空いてしまいましたが、やっていこうと思います。これはどこだ一体。うん、これ今どこにいるんだっけ。あ、そうだ、前回この奥か上に行ったんですよね。で、今回は右側ですね、行きましょう。こっちか。さあ、アイスイ。お、めっちゃ敵出てくる。何このエレベーターみたいなの。うん、とりあえず敵倒しまくればいいんだよね、これ。そういうゲームだよね、結果的に。いや、でも結構ね、もう物語も、割と終盤らしいんですけど、どうなんだろう、実際。OK。アップグレードもしたいな。お金めっちゃ溜まってるし。このアイスイちゃんの髪の毛さ、絡まったりしないのかな。こんだけ暴れてたらさ、なんか自分で切っちゃいそうだけどね。まあでも多分あれだろうね、美容室行かないタイプだろうね。自分で切る派だろうな、アイスイちゃん。前髪とかもこの自分の剣で。あとこいつめっちゃ掴んでくるんだけど、迷惑してる正直。よし、 OK。 あと一人。どこ向かってんだろうこれ一体。あ、全員倒したっぽい。あ、上行ける。あ、待て待て待て、こっちか。あ、行けない。ん？右側か？もしかして。あ、右側っぽいね。あ、待って、アップグレードしとくか、ちょっと。あ、帰れなくなっちゃった。戻れなくなっちゃったんだけど。誰？デッドプール？ジャック？なんか猫背のデッドプールに見えんだけど。姿勢悪くない？何こいつ。倒せばいいのか、とりあえず。あ、わかんないわかんない。意味がわかんない。とりあえず倒しましょうか、じゃあ。そんな体力もないしな、攻撃も当たんないぞ。ちょっと待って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 。かわいそうになってきたんだけど、なんか。まあ、でももう一個体力あんのか、一応。さすがにね。さすがにこれで死んだらかわいそうすぎるもんね。なんだ？銃撃ってくる系か。持ってるもんね、なんか銃みたいなの。あ、怖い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 。倒した。ちょっとオーバーキルしすぎじゃない？アイスイ。今見てたよ、俺は。オーバーキルしてんの。アイシーはジャックを打ち負かした。ほう。これでアイシーはユダを探す旅に戻ってくれるだろう。ほう。さあ、私の言う通りに左に。右へ行きまーす。あっ、エラだ、また。なんだ？え？怖いんだけど、このホラー展開やめてくんない？急に。闇深いよな、このゲーム。なんだ？見られてる、なんかに。あ、動けない。あ、あ、え、誰。あ、動ける。誰だ。あ、攻撃できる。あ、消えた。ん、あ、またいてる。え、なにこれ、どういう視点これ、誰視点。ほうほうほう、今の王だったの。すべては使命のため。いや、彼だけは知らなかった。異形となった彼に。あ、ちょっと読めなかったな。なんだこれ。おお、終わりましたね、これで一応。とりあえず、あ、待って、迷子の森行っちゃった。迷子の森から。ちょっと、迷子の森はやばい。最初に戻っちゃう、それ。あと行ってない場所がどっかあんのかな、もしかして。多分時計塔まだ行ってなくて、さっき右へ行ったからダメだったんだと思う。時計塔へ行きましょうか。じゃあその前にアップグレードしよう。B ボタンで。どうしようかな。もうなんかレベルだけ上げた方がいいと、いい気もするんだけど、新しいやつもちょっと欲しいよな。ハリケーンとかっこいいけど、まあでもそうだな。あ、これもレベルマックスなんだ。ライトニングブレード、これアップグレードするか。クイックブレード、いいじゃん。で、サイクロン、あー、いいね、かっこいい。オッケー。これは、はいはいはい、もう無理だ、お金的に。よし、だいぶ上がったな、レベルは。じゃあ行きましょう、こっち。分かれ道を進む。まだ来てないよね、こっち。時計と入り口。あ、ここにもアップグレードあったんだ。あ、すげえ、え、すげえ、めっ
ちゃなんか近未来的な建物があった。なんだでかくない、一気に2体もでかくない、こいつら急に攻撃力やばくない、急に何こいつら、やばいやばいやばい、ちょっと待って待って待って、 OK B 来た B 来た、今のうちに、よし、あーどうした、あと1体か、バンブルビーみたいな色しやがって、あのトランスフォーマー、え、なんだっけ、トランスフォーマーの、ちょっと待てよ、で、オッケー、倒した。お金はもらえないっていうのがしょっぱいわ、本当に。なんかビジェンもすごいかっこいいね、上の方とか行けそうだけど、なんか、あ、あー、あーなんか来た、あったんだ、やった、お金もらえる、ラッキー、もらっていきましょう。やっぱ行ってみるもんだね今のとか絶対気づかないでしょ。時計塔第1回、あ、やばい、 OK、 アイシーは時計塔に入ると無残な残骸の山に気づいた。時計塔がこうなってしまった原因、あ、なんか上登っちゃった、それはユダに違いないだろう。ちょっととりあえずこっち行ってみるか。あれ待てよ、これ下はどうなんの、ん、こっちは何もないの、あ、あ、ゴールがあるだけか、よし、これだけは取って、右はいけないと、オッケー、じゃあ上上がりましょう。お邪魔します。アイシーは、うん、ここが以前行った森と全く同じ構造であることに気づいた。そうだね、でも強敵、それなら心配はいらない、いやいや強い、矢印に沿って進めば迷うことはないのか。何それ仮想空間みたいな感じ、これもう何のためにやってるのか分かんないけどね、これ戦い仮想空間だとしたら、だって強いぞこいつら普通に。よし、あと1体、 OK、 これ矢印の方向に従っていいのかな、本当に。いや、なんかありそうだな、いや、いやでも待てよ、あ、え、え、あれあれ開かなくなっちゃった、新しいとこか、これさっきと違うな、ってことはやっぱりこっちでよかったんだ。あ、アイシーはレストランに入った。レストラン、テーブルの上に食事の残骸が放置されているが、本当だ、それ以外には何もない、ハンバーガーそのまま置いてあるけど、え、どういう食べ方してたの。おいおい、腹でも減ったのか、ここに食べられるものなんてないぞ。なんか怪しいな、焦ってんね、なんか怪しいぞ、このハンバーガーか、関係ないな、まったく、私までお腹が空いてきた、うん、腹ごしらえをするから君は勝手に探索しててくれ。え、どういうこと、どういうこと、腹ごしらえ、いや怪しい、なんか絶対あるでしょこの部屋、え、なんもないのここ探索したんですけど本当になんもないっぽい何なのこの部屋マジで、え、マジで何なの、一番困るわなんもないパターン、しかもこういうゲームだからさ、なんかあるのかなって思ってすげえ探したんだけどなんもないんだよね。ということで戻りましょうか、危ない危ない、これ右からさっき来たけど右行けなくなっちゃったから下降りるしかないのか、あれ、あーあーあー、ここになっちゃうんだ、これは左は、じゃあ、あー待てよ、こっちの左はなんかある、ここ開かない、あ、ってことはやっぱり森を行かなきゃいけないのか、また戦いじゃんって思ったけど、いね、さっき倒したからか。どうやらアイシーの進行方向は行き止まりのようだ、彼女は矢印に従い部屋を出た。矢印に従い？上ってこと？いや、怪しいな、怪しいな今回のパートなんかちょっと従いすぎてる気がする。ここは本当に行き止まりだ。本当に？なるほどな、振りか？なんかあるんじゃないか？本当に、本当に怪しいな本当にって怪しくない？こんなところで油を売っている時間はない、君はなぜ矢印に従って進まないユダまであと少しだというのに。あ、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 待てよ、こっちか、あ、あ、え、いや上行ったら一緒なのかな、上行ったらダメっ
ぽいな。あー待てよ、あエレベーター、よし当たってる。なんだなんだなんだ、だいぶ焦ってたけど、ね、いや禁断の部屋、禁断の部屋、なんだこれ。それに触るな。触っちゃった、もう遅い。やめろ。なにこれ、パンドラの箱、パンドラの箱開いちゃったんだよね。おめでとう。え LT 一撃チート技、え LT 押してるけど何もなんないけど、どういうこと、 LT 押してるけど何もなんないけど、開けてしまったか。 LT LT ってなってるの、パンドラの箱。君は、うん、自分が何をしているか分かっているのか。こういうことなんだよね、結局めちゃくちゃになってしまうぞ。この力の誘惑にはこれまで誰も勝てなかった。 お願いだ、この力は使ってはいけない。モンスターの群れだ、いいか、誘惑に負けるんじゃないぞ、絶対に。使えってことじゃん、もうこれ。待てよ、LT 押しますよ。はい、うん、君も同じか、ペテンシ。こんな技があるんだ、全く同じだ。君たちは皆そうだ。法則、それは万有引力と同じように無視できないし、してはいけない存在。ほう、君はもう選択したんじゃないのか。まさか自分は革命家の英雄だとでも。ルールを守ることはそんなに難しいか。法則を乱した罰を受けろ。罰、あ、なんだ。君は革命家なんかじゃない。またエラーだよ。ただの何回目だよ。ペテンシだ。おー、まあこれもエンドの一つってわけですかね。あの LT のチート使った状態で最初からプレイしたいな、ずっと。めちゃくちゃ楽なのにな。なるほど。これでまた時計塔からかな、次は。時計塔入り口からですね。じゃあ行きましょうか。なるほど。闇深いね、やっぱり。え、お金ゼロになってんだけど。あ、そっか、アップデートしたからかな、もしかして。よーし、帰ってきた。じゃあ、さっきのチート部屋は入らずに、上行きましょう。彼女は矢印にしたね、左か。部屋を出た。もっと上もある、いや、ないか。こっちね。行きましょう。また見慣れた場所にたどり着いたアイシーは、見たことあるね、うん、障害物を避けて出口へ向かった。なんだ今の、今なんかいたぞ、敵が。背中に何背負ってんの、水晶玉。占い師か、なるほどな。お前の未来を占ってやろう、俺が倒す。こっちか、やべ、上か。いやー、いっぱいいるな敵。おーい、自分から落ちてったんだけど大丈夫かな、落ちてったやつ倒さなくて。結局倒さなきゃなんか先へ進めないみたいなパターンありそうだから怖いんだけど。ここアップグレードできんのちゃんと。まあでもお金的にあれだから。こっちか、は、なにこいつ。おいおいおい、ラスボスじゃねこれ。めっちゃ簡単に出てきたけど、絶対ラスボスでしょ、今までと格が違うぞ。は、やば、なに、あ、なに。あ、でも攻撃普通に入んな。おい、頭が弱点だろ確実に。こいつめちゃくちゃ分かりやすいな。ここまで弱点を自分から光らしてるやつ初めて見たわ。しかも多分精神攻撃傷つきそう。頭ハゲてるねみたいな、カツラ買ってあげよっかみたいな、多分そういうのが一番傷つくって聞いたなこれ。なるほどな。やばい、でも結構ダメージ食らってんな。あ、やばいやばいやばい、ちょっと待って待って待って、あ、やばい、 やばい強くね、ちょっと待って、あ、これやばくね、死にそうじゃね、ちょっと待てよ、危ね。よく見ていこう、下攻撃か。待て待て、死にたくない絶対。あと少し、オッケー、弱ってる。あれ結構簡単だったな。ラスボスではないのかな。まあ身動き取れてなかったしな。
これ自分で作ったとしたらちょっと頭おかしいよな。自分で自分の体を閉じ込めてた。アップグレードする？何しよう。なんかバリアとかしとくか。あ、でもお金が全然足りねえ。やめよう、一旦置いとこう。ん？今のやつは何だったの、ナレーターさん。簡単に倒したけど。こっち？あ、なに？曇ってる。あ、こいつらも一回戦ったことあるよな。確か。よし、とりあえず全員倒しましょうか。視界曇ってくな。よし、 OK。まあ俺の敵ではないな、あんなやつを倒した俺からしたら。さあ、あとは一人。 OK、 決まった。行きましょうか。お、なんだ、また水晶ボーイたちか。こいつらほんと強くないからな。よし、こっち。エレベーターが上に進み始めると。エレベーターなんだ。マップがバラバラだね。ロボたちがアイシーを襲った。ほうほうほう。しかし、やばい、死にそう。この程度の相手はもうアイシーの敵ではない。確かに、よく言った。それだ、まさに。全然敵じゃない。朝飯前って感じ。結構ダメージ食らってるけど。よし、回復しないとさすがに死ぬからな。待って、オッケー。あー、厄介だな、上。オッケー、あと1体。さあ倒した。まあ出てくる。お、もう出てこない。このエレベーターが上がるのを待つっていう、逆に絶対みんな待つのかな今の。それとも俺が早く倒しすぎた、ごめんなさいね。でも今回ナレーターさんちょっと無口じゃない。あー、なんだ、またこういう部屋か。なんでこんなバラバラなんだろう、マジで。ちゃんとこういうので体力回復していかなきゃな。あーって、ここ通ったね。いえ、やっぱ階層みたいになってるな。なんか何なんだろう一体。全てやっぱ作られたなんかだったってことはもう確実だよね。よし、アイシーは理解している。矢印に従って進めば、うん、塔の上にいるユダのもとに必ずたどり着けること。そうなんだ、知らなかったわ。もうここ矢印従うしかないんだよね、ここら辺は。もうだってもうないでしょ。あ、まだ上ある。あ、ここだな。これ右行けるけど、あえて上行く。上も行けるパターンじゃない。あれ違うな。あ、あ、あー、こういうだけか。もうお金正直そんないらなくない？ラスボスが半端ねえやつ来なければ多分もういけるぞ。相当強化できてるし。じゃあこれはもうここしかないってことか。あ、違う、あ、こっちの上か。こっちか。ほう、また街ですね。これコスモシティのあたりかな。いやー、押した押した。で、こっちか。ここら辺分かれ道なさそう。うん。アイシーはまた一歩ユダの元に近づいた。時計塔内部。あ、もう行けないようになってんね。道とかも出ない。これなんか最後のレベルアップっぽくない？しとこう。でもするのもクイックブレードしとくか。攻撃特化で行こう。うん、寄り道できないかもう。あ、え、待って。あ、あ。左になってんね、矢印は。なるほどな、右行きましょうか。極限まで俺は寄り道していく。うわー、これだけか。まあそんなことだろうと思ったわ。扉もなかったしな、この部屋。じゃあ左入っちゃいますか。行くしかないよな、もうこれ。待ってたらまた開いたりするパターンかな。ここ緑色なのが気になるね、ボタンが2つ。よくわかんないけど、そのシステムが。まあ行きましょう。お邪魔しまーす。え、上な、なにここ、上、上なの、上か。あー、上も、え、なんだ、上めっちゃ高いけど。
え、何今の、何こいつら初めましてのやつ多すぎんだけど。うわ、めっちゃよく噛みそう、ご飯とか。あの敵顎あんな感じだよ、絶対よく噛むでしょ。よし、小学校の先生とかになった方がいいと思うわ。これなんで矢印が上になってるのかがわかんないんだけど、上行けんのか。あー、右、本来は右なのかな。俺は無視するぜ、左に行くぜ。あ、行けないパターンか。え、こっちも行けそう、行けた。あー、なるほどね。じゃあもうほぼ一本道ですね、ここら辺。よし、当たり前にもうここ入ってるけどさ、ゲームとして世界観違いすぎだよな、今のところとかも。ここ入れないと。よし、じゃあ右に行きましょうか。またこういう系か。まあ急げば問題ない。よし、こっち行く、上。あー、時計塔内部。いつの間にかお金めっちゃ止まってんな、マジで。いやー、マジここら辺ちょっと入れとこう。あ、これやっとこう。オッケー、リカバリー。よし、ん、こん中入れってこと、これ下に。え、そういうこと。IC は矢印に従って進む。ついに時計塔の迷路から抜け出した。あれ、俺こっちから来たっけ。あ、こっちから来たのかそういうことか、左か。あ、下、怖っ。あ、まだいるんだ敵、めっちゃいんなマジで。よっしゃ、もうアイスイの暴力が半端じゃない、すごい。最初と比べてどうよ、みんな成長したよ、アイスイは。僕と冒険をするうちにもうこんな攻撃まで繰り出せるようになってきた。まあ一回チーターになったけどね、一瞬一瞬チーターになったけど、それはもう忘れてあげて。うわー、マジか、すげえ雑に出てくんな、これ。ラスボス前のマジであれだな、猛攻撃のやつだな、ザコの、ザコの猛攻撃来てる。もう使い回しの敵だもん、ずっと最近、ここ最近ずっと。これで終わりか。お、扉が開いた。ん、これどっち行けばいいの。ん、こっち、下、右は何もない、左へ行くしかない。また上か。時計塔最上部のすぐ手前まで歩を進めた。次の部屋ではつくとか。第6の強敵が待ち受けている。第6の強敵、敵の名はトリニティ。トリニティ、鳥かな。そんな安易な名前じゃないか。トリニティで普通に鳥だったら笑っちゃうけど、行きましょう。勝手に動いてるわ。え、君？アイシーはトリニティの元にたどり着いた。ほう。アイシーは理解している。トリニティはユダの仲間であることを、うん、そしてその弱った体に最後の一撃を叩き込んだ。弱ってんだ。一撃で十分だ。弱ってんだ。待てよ、これいいのかやって。アイシーは無抵抗の相手に攻撃することをためらった。うん、いやマジためらうわ。彼女を倒さなきゃ、なんかありそうだな。前に進めないのだ。なるほどな。いや、なんかあるなこれ絶対。だって無抵抗だし、もう弱ってしょ。あ、なるほどな。なんかナレーターが悪みたいになってきたね、ちょっと。無抵抗のやつには手出しできない俺は。なんかあるぞ絶対。私の言葉がわからないのだ。怖っ。彼女を殺せ。怖っ。できない、俺にはできない、ナレーターさん。なんかありそう。君はなぜだ。私がやれと言っているだろう。なぜ言うことを聞かない。前に進むためには彼女を殺すしかない。そうだ、彼女を始末しないとこのゲームも終わらない。なぜ抵抗する。君は彼女に何か特別な思いがあるのか。あるわけないだろう。どうしてとどめを刺すことをためらう。彼女が女性だからか、それとも無抵抗だからか。女性とかじゃなくて、
無抵抗だから。君はただの偽善者だ。おーい、そういうこと言わないで。醜い敵はためらわずに倒すくせに。まあ確かに女性が敵だと手を出せないの。もう冗談ではない。早く早く彼女にとどめよ、ま、この仮想空間で善人を装って何の意味がある。現実ではどうなんだ。臆病者、早く勇気を出して攻撃するんだ。やれ、やるんだ。 Do it。 そうか、やりたくないというのかな。まあ、やりたくないっていうか、これが見たかった。俺は攻撃しなかった未来だ。正義の味方か。そうだよ、アンパンマンで俺は進むがいい。おう、まあ女性だからとか攻撃してこないからとかじゃなくて、見たかったんだよ正直言うと。この倒さない未来が何かあるんだろう、倒さないと。これを見たかったんだよな。だから倒しませんでした。おっと、なんだこいつ。え、誰これ。なぜだ、なぜ彼女は君に攻撃しない。え、なになになになこれ。全てプログラムされているはずなのに。わからない、私には理解できない。ほう、アイ、いや、何、アイスイのアイってそういうこと。あ、こっち行ける。ここで歩みを止める理由にはならないはずだ。ほう、前に進め、アイシー。攻撃してこない。これこそがアイ、実現ロック解除。何これ、どういうこと。あ、アイシーはついにこの地にたどり着いた。エンド、終わり。ほう、うんうん。いやいや、雑すぎん、エンドの仕方。しかもなんか英語で書いた方が良かったんじゃない、カタカナで遠藤より。なんかちょっとダサいぞ。こっちか。終わりは近い。うん、近い。右へ行けと。この目怖いけどね。まあでも多分こことかでは何もできないんだろうから、行きますよ。世界を滅ぼす悪魔、うん、ユダはすぐ目の前にいる。ほう、アイシーの準備は整った。最後の使命を果たす時だ。ほう、準備はできましたか。はい、いいえ。これはい押しちゃっていいのかな。もうさ、裏を書きすぎてこれいいえ押さなきゃいけない気もしてきたんだけど、でもナレーターがはいを押してくださいとは言ってないんだよね。まあ一回いいえ押してみるか、一回だけね。まあ多分これではいを押せみたいな流れになると思うんだよね。いいえ押せます、一回。どうやらまだ準備が整っていないようだ。はい、うん、そろそろアイシーの準備も整っただろう。あ、これ絶対ハイになるパターンじゃない。アイシーの準備が整った。いよいよ最後の敵に立ち向かう。準備はできましたか。はい、いいよ。もう一回だけいいよ、行くか。もう一回だけ。なぜだ、なぜ準備ができたと言わない。あ、これ正解っぽいか。ここまで来て私をからかっているのか。これいいえ、正解パターンかもな。エンディングが目の前にあるんだが。クリアを目前にしてまだ準備ができていないとはどういうことだ。ふざけるのも大概にしろ。私の言葉を忘れたのか。ユダを倒す、ユダを倒すんだ。なるほど。ユダを倒したい一心でここまで頑張ってきたのに、ここまで来て何を考えてるんだ。準備ができたかの確認だって準備ができている前提で聞いているんだ。何それ。このゲームを一体何だと思ってるんだ。よくある一本道の 2D アクションゲームじゃないか。まさか君はこのゲームがフリーシナリオだとでも、全ての選択はプレイヤー次第だとでも思ってるのか。思ってます。なんだ顔文字かわいいな。うん、おっと、興奮しすぎてしまったようだ。いや、そうだな、きっとボタンの押し間違いだろう。あ、次はしっかり選ぶんだぞ。了解です。準備はできましたか。はい、いいえ。これ多分さ、ユダを倒せってナレタに言われてるから、それに背いた方がいいってことなんだろうね多分。だからいいえ押しますよ。一体どういうつもりだ。
これ永遠に牌を押させるつもりかなもしかして。私が怒っている様子を見たいだけだろう。それはあるね。今回は80パーくらい。私を怒らせるだけ無駄だ。アイテムもボーナスステージも存在しない。君は一体何なんだ。私が苦しんでいるのはそんなに面白いのか。まあそうですね。そうか。めっちゃ面白いっす。よくわかった。君はそういう趣味だったのか。どういう趣味だよ。狂ってる。君は狂っている。それなら私を恨むのもなしだ。お。君がどれだけ抵抗しても愚かだ。最後の選択は一つだけだ。アイシーは愚かで私の言葉がわからない。準備できましたか。今回こそ。あ、どっちも一緒。君も正しい選択をするだろう。ひどっ。こんなことされたらもう無理じゃん。これはどっちみちもうやんなきゃいけないパターンかな。どっちかを両方同時に押したらなんか変わるとかないよね。もう諦めろ。まだ何か解決方法があるの。諦めてゲームの電源を落とすか。いやそれしちゃったらダメでしょ。きっと。ああ君はこれが謎解きか何かだとでも思っているのだろう。思ってるね。今までみたいになんかあるでしょ。だね。今回それはありえない。絶対にあるな。あるな。今の絶対にで確信したんだけど、なんだ関係ないか。なんかあるでしょ絶対これ。本当に。もうナレーターの絶対にが振りにしか聞こえないんだけど。押しちゃうか。じゃあもう、じゃあ行きますよ。なんもないっぽいんで。じゃあまあ LT の方で行くか。はい。アイシーは自身の愚かさに気づき、最後の戦いに挑むことを決めた。急に声過酷になったな。冷静に。最後の戦い。あ。うわ。やべえ、めっちゃ強そうなんだけど。攻撃してくる？俺に。あ、バリバリしてくんね。愛は愛。え、5個もあんのこれ体力。え、待って、こいつらも出てくんの。あ、いやでも本体自体はそんな強くないな、体力が。待てよ待てよ。あー待って、この、あー待って、あーでも強いかも。あー、やばい、やばい、強いかもしんない。あ、やばい、強いかもしんない。ちょっと待って、あ、やばい、あー危ない。あー待って、もう強いよ。ちょっと待ってくんない。めっちゃ強いぞこいつ。よっしゃ、危ねえ、体力やべえ。ちょ、体力やばいな。あ、やばくね。待ってください。はっ、よし、ギリギリで君も倒す。オッケー、体力やばい、結構やばいよ体力。あの、勘弁してください。よし、オッケー、いい感じ。あ、これラストか。やば、体力やばい。ラストなのに体力やばい。待てよ、あれ何上にいんの。あれなんかぶら下がってんの。あ、誰だ。よし、ほう、おお、倒した。どうだ。や、やったぞ。やったぞ。ユダは倒れた。やった、これで彼女の目的は果たされた。これで勝ったのかな。世界の太陽が昇り、うん、コスモシティにはついに自由が訪れる。自由が訪れる。ではこれからアイシーはどうなる、うん、彼女は次の啓示を待っている。そう、今回の旅路と同じように彼女はきっとまた君の前に現れるだろう。アイシーの使命はまだ果たされていないのだから。お、終わった。制作&ナビゲーション、偉大なるナビゲーター。な、なにこれ。ちょっとちゃんとしたエンドロールじゃないなこれ。本当のエンドロールじゃないぞ。おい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 、おい、敵までエンドロールに書いちゃってるよ、しかも。うん、最初の字が、はい、は、
どこ行くんだ、ナビゲーター。ほう。これは本当のエンドではないな。また黒い星が昇る。なるほど、なんかあるぞ絶対にこれ。ということで、ちょっと一旦これラスボスは倒したっぽいんですけど、まあ、エンディングではないよねこれ、納得できる。まあ、次回、本当のエンディングをちょっと回収していこうかなと思います。めっちゃ面白いね。ということでポッキーでした。また次回も見たいと思ったら高評価を押しててください。ではポッキーでした。じゃあバイバイ。